テルクさん、あれ、なんか疲れてませんか？少しな。空いた時間を見て王の捜索を続けていたんだが、成果がなくてな。薬よりもちゃんと休んだ方がいいですよ。その通りなんだが、どうもじっとしているのは性に合わなくてな。わかりました。元気の出る薬草入りのお茶を入れてきますから、ちょっと待っててくださいね。苦いだが効きそうだな。濃いめに入れましたから残しちゃダメですよ。まるで子供扱いだな。言われなくてもちゃんと全部いただく。ステルクさんが疲れてるのは私の手伝いのせいでもあるんだよね。休んでほしいけど絶対効かないだろうし。そうだ、あのステルクさんが探してる元王様ってどんな人なんですか？ん？なぜ突然そんなことを？ほら、聞いておけば私が出かけた先で見つけられるかもしれないですし、ちょっと興味があるっていうのもありますけど。そう簡単に見つかるなら私がとっくに見つけているだろうな。まあ話して困ることはないか。それじゃあお名前は何て言うんですか？ルードヴィク・ジオバンニ・アーランドだ。あ、王様っぽい名前。そんなに長い名前の人だったら探せば意外と簡単に。当然本名を名乗るほどバカではない。以前はジオと名乗っていたが、おそらく今は別の偽名を使っているだろう。ですよね。じゃあ見た目とかは？やや小柄な老人というしかないな。これといった特徴はない。見た目はかなり若く見えるが、初対面では年齢などわからんだろうし。見た目もダメか。そんな人どうやって探そうとしてるんですか？自分の足でしらみつぶしに探している。でもそれじゃあいつまでかかるか。あ、そうだ、賞金首みたいに人相書きをいろんなところに配るとかどうですか？仮にも元国王だぞ。そんなことできるわけないだろう。いろいろ考えてくれるのはありがたいが、私も散々考えた結果、今の方法しかないと結論を出したんだ。まあ私が思いつくくらいのことはそうでしょうけど。さて、そろそろ失礼するとしよう。おかげでだいぶ体が軽くなった気がする。行っちゃった。何か協力できればと思う。